しょ。よし。よし。よし。準備万全。今から木更津キャンプ行ってくるぜ。ちょっとその格好で行くんか？え？餃子の王将で。キャンプっぽい服着た方がいいんじゃない？あかん。ちょっと娘からも言ってやりなさい。あかん、ノーコメント一番辛いやつ。着替えます。せーの、行くぞ。キャンプ大会だよ、初めての。エアコン全開、超暑い。小松空港、よし、レッツラゴー。いや、ほんと便利になったね、世の中。よいしょ、着いた。さて、実家、もう大丈夫。家出るの、出発の2時間前に行ったらね、だいたい1時間、まあ、休憩とか含めても1時間10分、15分ぐらいで行けちゃうからね。まあ、こんぐらいでこれから行こうかと思います。よいしょ。はい、はい、本日は荷物あり。行くよー。おはよー。さて、本日もね、一泊400円の場所、合計800円かかるような計算でございます。お得だね、これ。よし、ではレッツラゴー。まずはチェックインだ。はい、チェックイン完了。こういったね、チケットをもらうこともあるけど、最近これで行ってる。便利だね、これでピッてやるだけ。 iPhone も多分似たような感じでピッてできるんだと思う。ほら、時間までね、ちゃんと出てる。あ、もうそろそろ行こう。レッツゴー、レッツゴー。荷物検査完了。着替えねま。え？肌着やぞ。ずっと肌着。そろそろ着ようか。おしゃれなチークで。でも意外にやっぱカズさんが着るとさ、肌着っぽく見えんかったりするよね、これ。肌着っぽく。こうやって羽織ればいいんやろ、羽織れば。はい、完璧だぜ。着いた。ありがとうございました。ほんで今からは浜松町まで。浜松町、赤羽行くんやろ。うん、ね、次はレンタカーで赤羽。浜松町到着。なあ、まずは腹ごしらえだ。いただきます。ごちそうさまでした。よし、オリックスレンタカーにやってきたぞ。
ちゃんとね、傷のあるとこをチェックしないといけない。あ、こういうのね。でもオリックスさんだったから多分大丈夫だけどね。こういう傷チェック。さあ、なんならここ、ね、余裕余裕。なこれ初めて運転してたのがこれやで。都会やで、ここ都会やけど大丈夫やん。福井とは違うんやで。2車線までならいける。ルート案内を始めます。よし、行くぞ。はい、ちなみに本日はカズ夫婦、カズエちゃん、本で、あ、もういい戦後どこでございます。戦後夫婦と子供でございますね。みんなでキャンプレッツゴー。イエーイ。海ホタルです。そう、これ海の上渡るんじゃないやの。これ海の中か。これ海の下か。海底トンネルじゃない。おい、めっちゃ楽しみにしてきたのにさ海の上さ、めっちゃなんか渡れるんかなと思って。あの綺麗な景色見れるんかなやろ。そしたらもうこれ真っ暗いや、そうだろうと思ってたよ。いや、真っ暗やわこれ。でとりあえずほら、ここ海やし、両脇ね、うん、海ホタル行く。これ海ホタルまで残り6.6キロ。うん、さっきまでめっちゃ行きたかったのにさ、なんかどうでもいいわと思ってこの状態ちょっとポコンって出てるんかな、海ホタルって。いや、海ホタル地上なるんやって、きっと上に。いや、ポンって出てるんかな。もう木更津行ってまおうかな、もうなんか。行こうか。うん、行ってまおう。そしたら太陽出てきたさ、太陽が出てきたよ、ほら太陽出てきたさ、ついに海の上走るんじゃない、これ。これ海の上走るんすか、これ。やべえ、ちょっと俺のせいだ、すいません。ちょっと違ったかな。あ、海だ。かずえちゃん、ちょっと下の海見せてあげて。この海だ。え、すごい。エメラルドグリーン、エメラルドグリーン、すごい。見えるかな。あ、でも、あ、思ったよりいいよ。綺麗綺麗綺麗。ただやっぱ海の上で風強くてさ、セレナがめっちゃ風に流されていく。あ、それあれさ、わざと左右に振ってるんじゃなくて、ね、うん、ガタガタ。あれは風強くてガタガタやの。ガタガタ、風超強いわ、こう。わ、すごい揺れる。すごいわ。で、またトラックでも揺れるんじゃない？うん。風ちゃんやったら持ってかれてたね。うん、持ってかれてた。よかったよかった。な、残り頑張りまーす。はーい。すごい。よいしょ、着いた。よいしょ。都会のね、すごい場所来た。来たくて仕方なかった。都会人はみんな行ってるイオン。えちゃん、ついに夢のイオン着きましたよ。よかった ね。来たかったもんね。福井にないんだ。そう、なんでもあるらしいでの、イオン行けば。キャンプの前に楽しもう、まずこっちで。なんでもあるの、イオンって。な、うん、でもあるから。やべえね。なんでも買ったるわ。木更津の名物うまっ。いっぱい買い込みましたね、今回ね。すごいね。今からバーベキュータイムやだ。もう5時近くやでの。いい時間。食べていいもんね、そろそろ。お腹空いてきたね。ちゃんと野菜とね、お肉の分量守って。あら、素敵。これめっちゃ素敵。ビーフやっぱね、大きく買わんとね。ほな、レッツゴー。みんな乗ったね、行くよ。はい。おかえり。犬に入れてくれた。何買ったの？ワイン。こんな犬入れてくれたよ。こんばんは、飲もうの？うん。その500円ワインなのに。あ、すごいな。あ、すごい。ようやってくれるね。やって。セブン神。
着いた。わお、なんかすごい、なんか遊園地の横にあるキャンプ場か。さて今からね、グランピング的なやつらしい。うん、じゃあまた明日の動画で。